のメインイベント。お金は早い。明松さん、あと1ヶ月で引退。大阪プロレスお笑いマッチはスルーさせないマッチ。タッグマッチ60分一本勝負を行います。青コーナー専用役者、松山勘十郎。今大会プロデューサー、女子プロレスラー、九千忍者乱丸。Thank you.
あ、仲良しでした。
ての女子プロレスファンの皆様いきますよ。はい、すいませんでした。ほんなら、先輩が言うことはな、絶対
ャワー浴びちゃいな。あ、失礼します。あ、シャワー浴びたら背中流しちゃった。大丈夫、大丈夫、大丈夫。なんか気にしてました、いろいろと。いいえ、ありがとうございました。うりゃー、え、なんで、なんで作戦成功でして。どうしたの。防衛中ねえか。いつまでやっとんねん、お前は。今をときめくスーパースターなんですけども、
構あのお笑いも受ける口なんです、うん、今日の試合を見ていかがでしたでしょうか。こんな試合のワールドに引き込んでくれて本当に本当にありがとうございます。ランマンさんがレスラーになる前からねちょっとあったけど、あの本当にレスラーになれてよかったと思います。違う団体に入って違う道を進んできたから今があると思うんで、お互い本当にいい選択を2人ともしたと思うんで、4月30日で私はレスラー終わりですけど、最後にこんな楽しい試合を腹から笑える試合を試合中我慢してなきゃいけなかったけど本当に本当に楽しくてすごいいい思い出になりました。多分一生、はい、プロレスってこんなに楽しいんだってこの試合のおかげで思えたと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。